はい、皆さんこんにちは、ティーンダーの脈部一軒だけです。羽生大学で集まって4年ぶりの開催です。いろいろありますね。はい、抽選もありますので、後ほど書きたいと思います。抽選入りました。何が当たるかは、まあ、わかりません。お楽しみです。はい。じゃあ、かき氷、練乳付きでいきます。うん。いけますね、これ。うん。ちょっとジュース感覚。うん。ああ、次、400円だから200、合ってる合ってる。はい、ハイボールも飲みます。乾杯。ああ、きくー。おなじみ、こちらのスイーツもやってきマーティンでございます。早速買いたいと思います。はい、甘いもの欲しくなったので、ティラミス、初めていただきます。あんま、うん。最高です。美味しいわ。遠いところは最後狙う。乗るじゃん。5打数5安打。これで5打数5安打です。これお土産にします。はい、ありがとう、カメラ。はい。最初の一。銃壊れたか？ジャガイモの玉を4枚に突っ込みすぎると100グラムだ。出せない。もう一回カチャンってやってたら刺すんだよ。うまいやつだ。あと2回じゃないと思う。あと荷物置かないと無理だ。あと荷物置いた力どうなるか。あーくそー。あと1回や。やべえ。1回は当てないと無理。あーダメだ、くそ。最悪。抽選会もうちょっとお待ちください。今年は強運持ちまなく抽選会が始まります。はい、この間約束しました。それをきちんと守ってください。まあ、私当たればいいけど。最初にラッキー賞。ラッキー賞10本です。当てます、私も。うん、ラッキー賞は、主婦の味方、ペーパータオルとサランラップです。はい、じゃあ1人目の方どうぞ。1人目やってきました。はい。当たるでしょうか？誰でしょうか？カモン。さあ誰でしょう。今度のさあ分かんないぞ。さあ分からないぞ。分からないぞ。残念、ラッキー賞は私まだ誰も来てません。誰もまだ誰も決めません。まだ当たりません。はい、当たりません。来い、アニエナツ来い。すごい視線を浴びてるよ。誰かな。誰だ。モルシーね。あ、残念。誰でしょう。鈴木誰。ポール君。え、家族で。はい。2と1で、ね、アイスクリームと牛丼だとお腹を痛くすると思うんだけど、どうかな。なんか持ってる。あ、じゃちょっとちょっと迷うけど立つて。はい、はい、じゃあごめんなさいね、ちょっと立つね。それでは第2位。あと2位ですよ。国産和牛。和牛欲しい。
欲しい肉。国産和牛。うちに焼肉セット。焼き牛だ。バーベキューしたい、バーベキュー。うちもはい。まさか俺が当たる。誰かな。上のシーンで残念、まあね、なおこちゃん、なおこちゃん読んで、上のシーンでの誰、漢字ちょっと読めやって言いたい。本当来ましたね、いよいよ。俺が当てればすごいよ。俺が当てればすごい。MVP や、うん、すごいな。焼肉だよ。はい、それでは第1位です。当てます。1本しかないです。来い、俺に来い、俺に来い、俺に来い、俺肉好き、肉好きの俺、肉好きの俺、来い。飛騨牛だそうです。来い。え、あ、無視。可能性はある、可能性十分ある。はい、最後の一本です。誰かな。さあ誰でしょう。また上の新年、またって聞いてる。上の新年おかしいやろ。残念。